無傷で残っている施設っていうのは商業施設っていうのはまあほぼないとは思うんですけれども、まあ、それでもですね、こう根気強く電気があるうちは商業施設を。ゾンビショップ店長がお届けする日刊ゾンビ、今日はゾンビ映画基礎講座ということで、文明社会の崩壊後どう生き残るかについてお送りします。この動画ではゾンビ映画の仕組みやルール、どのように行動すべきかなど、ゾンビ映画を見る上で知っていると役に立つ基礎知識について語っていきます。今回はゾンビデミックによって文明が崩壊した世界で生き残る方法について解説していきますので、最後までご覧ください。ちなみにこのチャンネルではゾンビ映画の紹介や解説、ゾンビカルチャー紹介などゾンビファンに楽しんでもらえる情報を発信していますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、ということでですね、今日もゾンビ映画基礎講座やっていきたいんですけども、まあ、今回はですね、中級編ということで、まあ、第2弾、文明社会の崩壊後どう生き残るかというテーマについてね、語っていきたいと思っております。よろしくお願いします。で、まあ、前回はですね、文明社会の崩壊、まあ、そのものについてですね、まあ、そういった崩壊がこうどのようなプロセスで起こるのかについてね、考察してきたので、まあ、それで今日はですね、それでその後どう生き残るかをテーマにして、まあ、ゾンビデミックによってですね、崩壊した世界で、まあ、どのように生き残るかっていうのをですね、まあ、例えば食料の分野、インフラの分野、医療の分野、他にはまあ治安維持とかですね、リーダーシップなんかについて、分野を分けてですね、解説していきたいと思ってます。じゃあ早速ですね、じゃあまず、どういうふうにですね、生き残っていくかについて、まずやっぱり最初に考えたいのは、まず何と言っても仲間ですよね。信頼のおける仲間と、こうどのように助け合って生き抜いていくかって大事だと思うんですよ。まあ、やっぱりこう信頼できる仲間と聞いて、まず真っ先に思いつくのが、やはりロメロ監督の映画ゾンビに登場したピーター、ロジャー、スティーブン、フランの4人だったりしますよね。もうあの4人はですね、本当にこう結束が固いというか、まずスティーブンとフランは、まあ、不倫とはいえ、まあ、恋人同士ですし、そしてスティーブンと、ロジャーが、まあ、友達ですよね。でロジャーとピーターはスワット隊で知り合った、まあ同僚ということでですね、まあ、このようにですね、やはりこういかにこう信頼のおける仲間と付き合っていくかってことですよね。さらにはウォーキングデッドに登場した最初の仲間、やっぱり、リックを支えていったダリルであるとかキャロルであるとかマギーとかですね、もうそういったこう最初のメンバーってすごく結束が固くて、もう例えば長いシーズンの、投手でですね、やはりこのメンバーは、最後まで生き残っていきましたよね。はい、というふうにですね、やはりどんな仲間とこう組んで助け合っていくかって、やっぱりものすごく重要だと思うので、やはり信頼のおける仲間とこういかにこう連絡を取り合って、こうゾンビデミックによってですね、文明社会が崩壊した後、こうまずグループをちゃんと作って、生存確認してこう集合して、そして、こう手を取り合って進んでいくかですよね。まずそのどうやってこう連絡取り合うかとか最初に決めておいた方がいいかもしれないですね。これはゾンビデミックに限らず災害が起きた時の定石パターン、生き残るための必要不可欠な、行動パターンかもしれません。はい。では次にですね、やはり食料の、や、あと物資の調達っていうのも生き残る上で、最も重要じゃないかなと思うんですよね。やはり定期的にこう車や徒歩で近隣のこう施設をこう物色していってですね、いわゆるこう物資調達ってやつですね。そして食料や物資を調達していかないといけません。で、まあ、電気がまだあるうちはですね、スーパーマーケットやショッピングセンターで調達可能だとは思うんですけれども、まあ、映画ゾンビに登場した4人なんかはこの段階ですよね。はい。まあ、もちろん、無傷で残っている施設っていうのは、商業施設っていうのはまあ、ほぼないとは思うんですけれども、まあ、それでもですね、こう根気強く電気があるうちは商業施設をこう探索していって、食料や物資などを調達することが肝心だと思います。ただですね、いよいよこう電気がなくなってくると、発電所がこう、ダメになってですね、電気がなくなってきたら、もういよいよまず生鮮食品はアウトですね。なので、やはり缶詰や保存食といったですね、日持ちのする食料を探していかないといけないと思います。これはですね、ウォーキングデッドのシーズン3なんかはですね、やはりこう缶詰とか
こうそういった保存が効く食料の調達が中心になっていきましたよね。でさらにはですね、やはり農作物を栽培する必要も出てくると思います。ウォーキングデッドなんかで言うと、シーズン2に登場した農場やですね、シーズン3に登場した刑務所なんかでも、余った土地を活用してですね、農作物を栽培してましたね。はい。ということでですね、やはり段階的には、近隣の商業施設ので物資を、物色する。そして、いかに保存の効くものを確保できるか。そして最終的にはやはり農作物といったものを自給自足していくことが、重要なんじゃないかなというふうに思います。はい。ということで食料はそんな感じですね。はい。他にはですね、じゃあ電気、ガス、水道などのインフラにはですね、やはり頼れなくなってきますので、そこら辺も、インフラに頼らないサバイバルをしていく必要がありますよね。まず水についてはやはり雨水を貯める。そして、灯油やガソリンなどの燃料をいかに確保するかってことなんですけれども、それ以外にもですね、やはりバッテリーなどで発電することも大事じゃないかなと思います。これは前回の動画でも述べましたけど、ウォーキングデッドに登場したウッドベリーという生存者がこうサバイバルしている街ではですね、車のバッテリーをこういくつもこう連結してですね、生活に必要な電力をある程度確保してましたね。ただですね、これ燃料や電力の確保ができないとまともに冬を越せなくなってしまいますので、やはりですね、暖房に頼ってばっかりいると冬が越せなくなりますので、燃料や電力のこう残りのこう量をですね、きちんと把握して、暖房がですねなくなってしまうまでに、こうより暖かい地方への移住が必要になるんじゃないかなと思いますね。でこの課題にものに直面したのが、ウォーキングデッドに登場した王国でしたよね。ボイラーがですね、どうにもこう、なんとかこうガタついてる中修理してきたんですけど、いよいよ修理ができなくなってきて、暖房が供給できなくなった時に、大寒波が襲ってしまって、多くの住民を犠牲にしながらも暖かいところへ移住せざるを得なくなりましたよね。はい。というふうにですね、まあ、水はもちろんこう電気や燃料といったこう人が生きていくのに必要なこう環境を整えるためにも、インフラっていうのはの確保は重要になってくるので、ここはもう知恵を絞らないといけなくなりますね。はい。そしてですね、次に必要なのがやはり通信手段、他に生き残っているこうグループとの、いかに連絡を取るかってことですよね。やはりまず通信手段として大事なものは、トランシーバーじゃないでしょうかね。ウォーキングデッドはもちろん、ロメロ監督の映画ゾンビでも登場しましたし、他の数々のゾンビ映画でもやはりトランシーバーを有効活用して、まずはこう近しい仲間との連絡を取り合いながら、離れた場所でも活動できるようにしていくわけですよね。そしてですね、通信機、まあ、なんといってもこの通信機、まあ、まず電話は使えなくなってしまいますので、電話とインターネットは使えなくなりますので、軍やアマチュア無線などで使っている通信機を扱える技師とかですね、そして技術が必要になってくるんですよね。これウォーキングデッドなんかではですね、ユージーンが通信技術があるということで重宝がられていましたよね。はい。ということで、通信機の確保およびそれを使える人間とどうこう集めていくかということで、もしくは自分自身が今のうちに通信の技術を身につけておくのも重要かもしれないですね。はい。いかがでしょうか。じゃあ次はですね、やはり人間の命を助ける、重要な課題、医療になるんですけれども、これもやはり医者の確保必要になってきますよね。まあ、ウォーキングデッドでもハーシェルやですね、その他いろんな方、人間がですね、いかにこう医療ができる医者を確保するかっていうのは課題でした。君と世界が終わる日なんかでも、ジアンやですね、クルミといったですね、医療技術を持っている人間が多数登場しました。やはり医者がいなければですね、怪我をしたらもちろん、病気になったらですね、もう即アウトになってしまいますので、サバイバル生活において、いかにこう医者や、あと医療品、薬や、包帯や、消毒液などの確保も必要じゃないかなと思いますね。いやー、なかなかですね、サバイバルするにはですね、いろんなこう、分野でですね、やはり確保が大事になってくるわけですよね。さらにはですね、定住できる土地、場所の確保も大事じゃないでしょうか。ウォーキングデッドに登場したウッドベリーや、塀に囲まれた町、アレクサンドリアのようにですね、やはりゾンビや
略奪者の侵入を防ぐことができるバリケードはですね、高い壁を持った囲まれた土地っていうのが、広さを持った土地っていうのが必要になってきますよね。これ難しいですよね。やはり高い建築のノウハウを持った人間がいないと、こういった拠点を確保するっていうのは難しいんじゃないでしょうか。はい。他にもですね、妊娠出産に対してのこう課題や対処も必要になってきますよね。やはりゾンビが発生した世界の中で、妊娠や出産っていうのは非常にリスクが高いです。これロメロ監督のゾンビでもですね、4人の中の1人フランがですね妊娠してましたし、リメイク版のドーン・オブ・ザ・デッドの、ルーダもですね、出産間近だったんですけれども、残念ながら胎児がゾンビ化してしまいましたよね。他にもですね、ウォーキングデッドのリックの奥さんローリもですね、帝王切開で、出産した後死亡してしまいましたし、赤子のジュディスをですね、かっこう守りながらいかに生き延びていくかっていうのはものすごく大変でした。はい。そして君と世界が終わる日でも、シーズン2でクルミが妊娠してですね、シーズン2とシーズン3の途中で出産して、シーズン3ではですね、赤子のこう女の子をですね、こう守るっていうことが課題になってきました。はい。というふうにですね、やはり、妊娠出産っていうのはまあ、大事ですけど、こうグループがですね子孫繁栄していって増えていくのには重要なんですけれども、このゾンビサバイバルの中でいかに難しいかっていう課題かっていうのをこう考えていかないといけないですよね。はい。そして、治安維持ですよ。やはりこう周囲からですね、力を持った他のグループが、こう襲ってきたりとかですね、略奪してきたりしますから、まず自警団の組織化ですよね。仲間同士で力のある者たちで、団結して武器を調達したり、そして銃の扱い方などを訓練したりですね、武器の使い方なども訓練していって、自分の身は自分で守るという自警団の組織化ですよね。そして、グループの中できちんとルールを決めて、定期的に人員を交代交代で見回りさせたりとかですね、あとは犯罪防止の組織的な活動も必要ですし、いざっていう時にはこう戦える集団を組織していかないといけないですよね。またやはり護身術とかですね、いかにもですね、こうやはり屈強なこう肉体を持った、信頼できる仲間を集めていくっていうことも必要じゃないでしょうか。はい。じゃあ最後になるんですけども、やはりリーダーのリーダーシップですよね。はい。例えば、ロメロ監督のゾンビであれば、ロジャーやピーターといった、リーダーシップを持った人間いましたし、ウォーキングデッドで言えばまさにリック、主人公のリックや、その後仲間になったミショーンなんかもですね、リーダーシップ持ってましたよね。やはり先を見越して決断できる決断力はもちろん必要ですし、誰よりも先頭に立ってゾンビに向かっていく行動力も必要です。そしてですね、対立する人々との間に立ってですね、意見を聞いて統率する能力というのも必要になってきます。そして最後にはですね、他にもですね、仲間に対する優しさ、そして自分の意見に反対する敵には容赦しないという決断力、そんな力も必要ですよね。そして最後にはやはり全てにおいて高いリーダーシップを持って、まあ、一国一城の主としてですね、もう国を起こせるようなぐらいの政治力がないとですね、生き残れないんじゃないでしょうか。はい。ということでですね、ゾンビが蔓延し文明社会が崩壊した後ですね、よほどの人間ではないとこの生き残れないんじゃないかなという、まあ、結論にもなるんですけれども、はい、いかがだったでしょうか。はい。まあ、今回ですね、ゾンビが登場して文明が崩壊した後どのように生き残っていくかというですね、方法についていろいろ考察してきましたけど、まあ、やはり何と言っても必要なのはですね、強い決断力を持った、強い団結力を持った信頼できる仲間と、そして強いリーダーシップを持ったリーダーにつけるか、または自分がそのリーダーになっていくかということがですね、生き残る秘訣じゃないかなというふうに私自身は思いました。はい。そしてですね、この動画とセットでメンバーシップ限定動画も配信しておりますので、今回のテーマはですね、私ゾンビショップ店長が生存者グループのリーダーになったらというテーマについて語っておりますので、ご覧になりたい方はぜひメンバーシップ登録をお願いします。はい。よければですね、今回の動画の感想をコメント欄にコメントください。今日はここまでです。最後までご視聴いただきありがとうございました。これからもこのような動画を配信しますので、
この動画がいいなと思った人は高評価ボタン、そしてチャンネル登録をぜひお願いします。息を潜めて夜の闇の中にうずくまる獲物が通りかかる時を